先発、今日はイーグルスこの藤平が上がりました。久しぶりのマウンド、5月の26日ちょっと間隔変えて交流戦は今日が最初の登板ということになりました。さあその立ち上がりですけれども、まあ、いきなり先頭の大島にヒットを許して、でこの後満塁のピンチを迎えます。バッターボックスでは高橋周平、初球でした。高橋周平はレフトへ、ランナー2人が帰るタイムリーヒット。1回の表ドラゴンズが2点を先制します。そのドラゴンズ先発は小笠原です。2回です。この回ワンアウトから岡島がフォアボールで出て、フランコがつなぎます。ワンアウト2塁1塁で阿部、フルス対決、第1打席はセンターフライで終わりました。まあ、この後ツーアウトになって山崎剛がしぶとくレフトの前に落とします。この山崎のタイムリーで1点を返しました。2対1。さあゲームはこのまま5回です。ツーアウトランナー2塁、この回は辰巳がヒット、そしてバッテリーが上がって辰巳が2塁に行って5号です。これが同点のタイムリーヒット、浅村も続きます。ライトのタイムリー、3対2、勝ち越しのタイムリーになりました。この回2点取って逆転に成功しました。6回です。ノーアウトランナー1塁で今日も4番の細川、この回は先頭の岡林が出て、そして細川が返しました。今日もタイムリー打点を上げました。3対3、同点に追いつきました。さあここで、まあ、追いつかれたところで先発の藤平はマウンドを降ります。2番手はルーキーの渡辺翔太です。その渡辺、ピンチの場面でマウンドに上がりましたけども、得意のパームボールを駆使します。高橋周平を三振、まあ、この渡辺が後続、まあ、きっちりと打ち取りました。そして6回です。阿部がようやくヒットを放ちました。そして山崎剛も続きます。連打で三塁一塁、そして太田、ここでセーフティースクイズ、このスクイズが決まって4対3、イーグルス1点リードに変わります。さあそして7回、うちです。まあ、このうちランナーを1人出しますけれども、ゼロで終えました。その裏ツーアウトランナー1塁で交流戦好調の岡島、左中間へタイムリーツーベース、これで2点差、5対3となります。さあしかしその後ドラゴンズの方も8回の表チャンスを作って、ルキの村松三遊間を破ります。このタイムリーで1点差、5対4とします。さあしかし最後松井裕樹が出てきて、最後のバッターを打ち取ってゲームセット、5対4イーグルス勝利。ルーキーの渡辺翔太、嬉しいプロ初勝利を飾った今日のゲームでした。放送席、そして全国のイーグルスファンの皆さん、お待たせしました、ヒーローインタビューです。今日はバッテリーのお二人にお越しいただきました。まずは見事勝ち越しのセーフティースクイズを決めました太田光選手です。ナイスバッティングでした。ありがとうございます。さあ今日はお隣の渡辺翔太選手をプロ初勝利へ導く好リード、そして見事なスクイズとなりました。あのスクイズを決めた時の気持ち、まずは聞かせてください。そうですね、サインが出て、バントは打つよりもやっぱり緊張するんで、すごいドキドキしながら打席に立ってました。はい、あの場面まずね振り返らせていただきたいんですが、6回ワンアウト三塁一塁の場面でした。どんなことを意識しながら打席へ入られましたか？
そうですね、まあ、出たサインをしっかり、遂行しようというところですね。で、まあヒッティングのサインが出れば、絶対ランナーを返すという気持ちで打席に入りました。はい、それが決まった瞬間、こうチーム内もこの球場もわっと湧き上がりましたね。そうですね、阿部さんも、しっかり走ってくれて、強さも、繋いでくれたので、そのおかげで、得点に結びついたかなと思います。はい、さあそしてその前の回には渡辺翔太選手のチームを救う力強いピッチングがありました。プロ初勝利のきっかけとなる投球でしたけれども、キャッチャーとしてご覧になっていていかがでしたか？そうですね、渡辺はいつも、どんな場面でも笑顔で投げるので、こっちがこう切羽詰まってでも、すごい和やかになるというか、すごい笑顔が僕も、力になってます。あのまさに今もすごく笑顔でいらっしゃいますね。作ってるのか自然に出てるのかわからないですけど、いつも笑顔なのですごいなと思います。はい、さあチームはこれでカード頭を勝利で飾りました。これでいい勢いが作れたんじゃないでしょうか？そうですね、もう勝ちを積み重ねていくしかないと思うので、まずはカード頭取れてよかったです。それでは最後にファンの皆さんにメッセージをお願いいたします。はい、ここから練習を重ねて、どんどん上に、上がっていけるように頑張るので、また熱い応援よろしくお願いいたします。ありがとうございました。太田選手でした。さあ続きまして、本日見事プロ初勝利を挙げられました渡辺翔太選手です。おめでとうございます。ありがとうございます。本当に素敵な笑顔が光っていますけれども、はい、まずは率直な今のお気持ち聞かせてください。嬉しいです。ありがとうございます。さあ今日は同点に追いつかれた後の6回ノーアウト2塁という非常に緊迫した場面での登板となりました。何を意識してマウンドへ上がられましたか？もう思いっきり投げることを意識して、ファームボールに自信があるので、それを思いっきり投げたらいい結果がついてきました。そのファームボールで見事3人でピシャリと抑えました。振り返ってみていかがですか？もう本当にキャッチャーの光さん、もうファームボールいっぱい投げれて僕は嬉しいんですけど、本当に抑えれてよかったです。はい、さあそしてその次の回にはお隣の一緒にバッテリーを組んだ太田選手が勝ち越しのセーフティースクイズを決めました。どんな風にご覧になってました？もうよっしゃーって思いました。あのカメラでも抜かれてましたけど、すごい大きな笑顔をされてましたよ。ありがとうございます。では改めてプロ初勝利のボールというのは今お持ちですね。はい、さあそのプロ初勝利のボールどうされる予定ですか？両親にあげます。素晴らしい、ありがとうございます。ぜひあのカメラの方に向かって、はい、見せてください。はい、はい、ありがとうございます。さあチームはこれで2連勝ということで、これはいい流れが来てますよね。はい、ぜひですね、明日からの試合に向けてファンの皆さんにメッセージをお願いいたします。まず自己紹介ですか？1年目の渡辺翔太です。まだまだ未熟ですが、これからも頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。ありがとうございます。じゃあ最後に明日への意気込みを力強いメッセージでお願いいたします。明日からも
全力で頑張りたいと思います。はい、ありがとうございました。渡辺翔太選手でした。ヒーローインタビューは以上です。ヒーローのお二人には楽天ポイント10万ポイントが贈られます。おめでとうございます。今日のヒーロー太田光選手、そして渡辺翔太選手に今一度大きな拍手をお願いいたします。さてプロ初勝利ルーキーの渡辺翔太、そして今日スクイズを決めました太田光、この2人の喜びの声、ヒーローインタビューをご覧いただきました。初々しかったですね。いい決まりをしてますね。本当ですよ。一里沢さんはちなみにプロ初のお立ち台覚えてますか。忘れました。あ、忘れましたね。ホーム日田、いやそれすら忘れましたね。そうですか。忘れちゃいましたね。もうその後もね、何回も立ってますからね。いやでもこうベンチでこう、ね、自分が勝ち投手にこう太田選手のスクイズが決まって、はい、このまま行けば勝ち投手自分だっていうのがこうベンチからこう心の声といいますか表情にこう隠せなかったですね。もうね、そうですね、おっしゃる、こぼれてましたよ ね、顔に。あ、もう本当にベンチで、まあ、カメラもずっとこれチャンスあって渡辺投手撮ってましたけども、はい、ずっと笑顔でした。その渡辺翔太、ルーキーピッチャー、まあ、得意の今日はパームボールを駆使して、嬉しいプロ初勝利ということになりました。この後放送ですけども21時56分までお送りしてまいります。では今日のゲームをハイライトで振り返っていきます。